いいね。青葉区双葉が丘にあるラーメンイカズチでは、炒め野菜をたっぷりのせた北海道スタイルの味噌ラーメンが楽しめるそうですが、いや、すごい量ですね。こちら当店人気のセカンドインパクトというラーメンでございます。うー、インパクトありますね。そうですね、やっぱインパクト重視ということで、肉も厚めに野菜も多めにということで、うん、すごいこの炒めてることによって香ばしさが出てますね。はい、ありがとうございます。これって麺の量も多めなんですか？そうですね、普通のラーメンだいたい150なんですけど、セカンドインパクトに関しては 250g が入ってます。味噌が濃厚ですね。結構スープとの絡みを重視して、うん、このチャーシュー、こちらは肩ロースのチャーシュー、このラーメンのためのチャーシュー。そうです、セカンドインパクトにしか乗らない。うん、うん、あ、柔らかいですね。そうですね、もう別にもうその日に仕込んで常に柔らかい状態で、すっごい美味しそうなんですが、ちょっと気になることがあって、鬼まだ出てきてないですよね。あ、実はですね、はいはい、この野菜の量というのが、まあ、鬼増しというのが存在しまして、ただでさえボリュームのあるラーメンに大きな中華鍋2つ分の炒め野菜をトッピング、プラス100円とは信じられない野菜鬼増しとは。はい、お待たせしました、こちらセカンドインパクトの鬼増しですね。はい、すいません、ラーメンっていうよりもお鍋みたいな。普通の丼じゃ収まりきらない、鉢なんですね、こちら。鉢に盛らないと盛れないんで。うちの店の常連さんで、まあ、食べ慣れてる方がやっぱりこれを女性で頼む方は、まあ、ほぼいないですね。はい、そうです。野菜だけでおよそ1キロ、大食いには自信がある渋谷ですが、さすがにこれは厳しそうということで、通常はシェア禁止のところ、特別に手助けしてもらいながら美味しくいただきます。すごい、本当すごい食べるね。麺がすごいですよね、下に。そうですね、麺が結構やっぱ後半に来るんで。びっくり箱のように。ただ麺抜いて野菜だけ食べたい人は麺抜きを頼んでいただければ。麺抜きもお願いできるんですか？はい、いいでしょう。